皆さんこんにちは。今回はコンパラダンを紹介いたします。コンパラダンはエルクヘアカディスと同じように入門編のフライとして紹介されることが多くあるパターンです。しかしシンプルで一見簡単そうに負けそうなフライですが、実際にはバランスよく作るのがとても難しいフライです。特にウィングがなかなか綺麗に作れません。今回はバランスよく作る方法と合わせて木陰ロウの形に限りなく近づけたパターンとなります。まずはシャンクいっぱいにスレッドを巻いていきます。ウィング材のディアヘアは滑りやすいのでしっかり下巻きをしておいてください。相側からシャンクの3分の1ほどにスレッドを移動します。ここにディアヘアを取り付けていきます。長さはシャンクと同じくらいで先端を相側の方に向けて取り付けていきます。ディアヘアを上の方で1回転束ねて下に垂直に下ろしていきます。ディアヘアがばらけることが少なくなり、きれいに巻くことができます。位置が決まったら巻き止めていきます。指でしっかり押さえて止めていきましょう。およそアイとフックポイントの中間位置でディアヘアをカットしていきます。カットするときは切り口が斜めになるように切っていきましょう。少し長くなってしまったディアヘアを整えていきます。カットした部分が段差にならないようにテーパー状に巻いていきます。ディアヘアがスレッドの間から飛び出さないように巻いていきましょう。次にウィングを立てる作業を行うためにスレッドを前の方に移動していきます。この時にデコボコを修正したり、はみ出たディアヘアを押さえ込んでいきます。ディアヘアをすべて掴んで後ろの方に向かって固定します。スレッドで根元のところを集中的に巻いていきます。ウィングを真上に立てるイメージで巻いていきましょう。スレッドを後ろ側の方に戻し、テールを取り付けていきます。テール材はムースボディを使用します。長さはシャンクと同じ長さになります。3本まとめてシャンクの一番後ろに取り付けます。全体のバランスを見ながら長さを調整していきます。位置が決まったらしっかりと固定していきます。しっかり真上に乗っているか確認しながら作業をしていきます。ムースボディの余ったところを巻いていきます。テール材をカットしていきます。テール材の余った部分を活用してボディが滑らかになるようにしていきます。次にボディにダビングを施すためにスレッドは後ろまで移動しておきます。ダビング材を取り付けていきます。まずはダビング材を使ってテールの角度を上に上げていきます。テール材を持ち上げてその根元をめがけてダビングをしていきましょう。2回から3回ほど巻いていきます。テールの後ろ側を巻いたらボディ全体にダビングを施していきます。ある程度ウィング材などで下地は作っていますが、最終的にこのダビングを使ってデコボコがないように滑らかに仕上げていきましょう。途中でダビング材を付け足しながら進めていきます。後ろ側のダビングが終わったらスレッドを前の方に回しておきます。ウィングの前側にダビングをつけていきます。これからのダビングを使ってウィングを一気に後ろ側に向けて固定していきます。この時ダビング材は固めにしっかりと巻きつけておいてください。ウィングの後ろ側に巻いてあるボディよりも高くなるまで巻いていきます。ウィングの前の方にもダビング材を取り付けて木陰ロウの頭の部分を作っていきます。
最後はウィップフィニッシャーで巻き留めていきます。スレッドをカットしてヘッドセメントで固定していきます。ウィングが閉じているので、これからバランスを調整していきます。無理やりに広げるのではなく、自然に広がるように調整していきましょう。ウィングが後ろ側に傾いていることを確認しておいてください。このウィングの角度が今回のターイングの最大のポイントです。いかがだったでしょうか。コンパラダウンは出番が少なくなりがちなパターンですが、ターイング方法一つでエース級にもなり得るフライです。最後までご視聴ありがとうございました。釣りって学べる。